試合です。オープンウェイト5分2ラウンドマッチ。この試合はマストジャッジで行われます。左側がブラジルのロドリゲス・ジュニア28歳、右側大きなファイターです。高昇198センチ、本人曰く2メーターというスウェーデンのムハマド。優勝賞金も大きい1000万円です。ワールドグランプリウェイトでは計量で 107.7 キロだったのがロドリゲス・ジュニア、 114.05 キロだったのがムハマドです。体を左右に動かして注意を聞いているのがロドリゲス・ジュニア。ほとんど目線とともに動かしませんでしたムハマド。ドシーンとマットを踏みしめた。対照的に見えます。試合直前のこの2人の表情。さあスタート。猪木ボンバイエ2015への道準決勝第1試合はまず左のインロードのロドリゲス・ジュニアパンチでムハマドをさらに体勢がずれた。ここからのパンチパウンドはこれは得意としている。まるで1回戦ディオン・スターリング戦と同じようにここも身を寄せるようにして倒す。左のパウンド、体がほとんどこれエプロン場外へ飛び出してしまいました。戻って続行となります。一発ではなかったんですけど、そう聞きましたね。これはもう1回戦で中村さん十分分かったんですけれども、同じ体勢まで持ち込みましたね。そうですね。そして落ち着き払っています。勢い一つ大きく出きました。いやー、すごいですね。それでもいいよ。ならばとパンチ、首妻からの膝詰め込んで詰め込み返してというのがロドリゲス・ジュニアです。右の腕を相手の脇に差し込んでここから膝、それでも位置を入れ替える左、これは頭を動かしてかわすんですが顎が上がってくるロドリゲスに危ない膝、ムハマドのパンチ、体勢崩して今度はタップを取っているのがこれはロドリゲス・ジュニアの方です。いや中村さん引きませんね。そうですね。ロドリゲス・ジュニアの方はここでこういった落ち着いてコツコツ殴っていきたいと思います。だいぶ出血ありますね。ムハマドの時間を止めます。タイムストップです。タイムストップ、これはドクターチェックが入ります。ドクターチェックが入ります。ただいま1分16秒で時間を止めてます。1ラウンド1分16秒で時間を止めてます。切れたものなのか、それともバッティングされですね。ちょっとごちゃごちゃっとなって、取った後に血出てたので、どういう状況かわからないですけど、そこまで深くないと思うので、これ血を拭っているのは右目の周りのようです。眉尻のあたりにもカットがあります。大丈夫ですね。今の有効だね。今の有効だ。有効だということですね。今聞こえてまいりました。有効打によるフリーキックです。打撃がしっかり上がったということです。バッティングではない。オーバーハンドの右。それを見せての首突き。共にテイクダウンを狙う。そこからの強烈なパウンドもあります。右の蹴り、それから右の拳パンチを得意としているのがフェルナンド・ロドリゲス・ジュニア。それに対して圧倒的なフィジカル。このパンチ。左の取った。1ラウンド1分39秒 TKO フェルナンド・ルイス・ジュニア選手の勝ち。 Winner is